はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。それでは668年から670年までの流れについて見ていきましょうということです。はい、まず668年、中大江の王子ということになるんですけど、まだ中大江の王子天皇になってなかったんですね。はい、ついに668年、まあ高句麗が滅んだ年と同じなんですが、中大江の王子が天智天皇になります。まあそろそろもう要するに天皇になるかということですね。まあ年齢も要するにそれなりに揃ってきたしということで、まあ天智天皇になります。中大江の王子がね。はい。そして、近江令というのが発表されます。まあ簡単に言えば、まあ法律みたいなもんです。はい。近江令ですね。中大天智天皇、まあ、になった、こういうふうなルールでやっていきますよということで、まあ近江令というのをやった。はい。そして覚えとかなきゃいけない。これもよく出てきます。670年の庚午年鑷ということになります。はい。年鑷になってますね。はい。年鑷。はい。庚午年鑷ということになるわけなんですけど、最初の戸籍ですね。はい。つまり、誰が一体どんな風に、生まれて、どこにまあ住んでるかみたいな感じのことですね。少なくとも、まあ今で言うとこの戸籍、住民票とかと違ってですね、昔はそんなね、群馬に生まれて、長野に住みますとか、長野に生まれて京都に住みますとか、京都に生まれて岡山に住みますみたいに、今だったらもう簡単に要するに住民票ってパンパン動いちゃうんですけど、まあこの時代はまあそんなに住民票あったら住民票を移動させるってことはないんで、もう戸籍だけで十分だろうということですね。はい。だから誰がどこでいつ生まれてどんな風に今生きてるかということですね。これは非常に大事になっています。まあこれちゃんと国防とかいろんなことがあるんですけども、そういうのがなくなると要するに世の中むちゃくちゃになっちゃうんで、ということで670年に作られたのが庚午年鑷。庚午年鑷って何ですかって最初の戸籍ですね。あなたがいつどこで生まれましたかってことですね。はい、よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。